Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand, Department of East Asian Studies. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 14, Poem 37 to 39. Presenting Human Emotions, Depth and Sarcasm in Love and Beauty of Nature. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 3, Hyakunin Issue. Module 14, Uta 37から39まで。人間の感情を表す。梅雨の美しさ、恋に対する皮肉な気持ちと深さ。学習目的。本モデュールでは、大倉百人一首の第37番の和歌、第38番の和歌、第39番の和歌について学習します。キーワード。白梅雨。風の吹きしく、貫瞳の玉ぞちりける、忘らるる、人の命のおいしくもあるかな。朝露。おのの篠原。あまりてなどか。人の恋しき。語彙をもう一度読みます。白梅雨。風の吹きしく、貫瞳ぬ、玉ぞちりける、忘らるる、誓い停止、人の命の、おいしくもあるかな。朝露、おのの篠原、あまりてなどか。人の恋しき。はじめに、第37番の一首は、分野の朝安の和歌であり、風の中、白梅雨の美し白梅雨の美しさを読んでいる。そして第38番の和歌の歌人はウコンであり、自分を裏切った男を諦めたわず、なのに相手を気の毒と考えている心だと読んでいます。一方、第39の和歌は賛義等しの歌であり、抑えがたい恋の気持ちを読んでいる歌です。本モデュールでは3つの和歌は白
梅雨の美しさ、恋に対する皮肉な気持ちと深さを示しています。37の歌。まず歌を読みます。白梅雨に風の吹きしく、秋の野は貫き止めぬ。玉ぞちりける。旧仮名遣いでも書いてみましたが、それをも読みます。白梅雨に風の吹きしく、秋の野は貫き止めぬ。玉ぞちりける。出典。五千秋六秋中縁起の御時歌めしければ308。鑑賞ポイント。強い風に吹かれて散らされた梅雨が紐で結びられなかったし、散らばった玉だと見立てられていることの面白さが興味深いです。作者、文野の朝安の生まれた年といつまで生きていたということはわかりません。安秀の子と言われますが、それも不詳です。と、repeat。直線週に3週、2週、repeat。3週入手しているほか、これ、さだしんの軽歌合わせなどに出演しています。意味。白梅雨に風がしきりに吹きつける秋の野では、つなぎ止めていない玉が散っているように見えることだという意味になります。語釈と文法。白梅雨。白く光って見える梅雨。梅雨の微笑。吹きしく、しきりに吹くの意味です。貫き止め、複合動詞。つなぎ止める。ぬ。打ち消しの助動詞。玉。隠喩で、梅雨を玉と見立てている。ぞ、ける。かかり結び。英単。解説または鑑賞。この歌は、看病の御時、記載の宮歌合わせにあり、宇多天皇の時代に作られたと推測され、言葉書きは誤りであると多くの研究者が指摘しています。梅雨を玉と見るのは上等で珍しくはないが、従来の
静かな玉に対し、ここでは不規則と動的に読んだところが新しいとされています。池田弥三郎は脳に散る玉に着目し、万葉集の類歌を挙げ、これは風葬かそれに近い習俗を歌っているものではないかと指摘し、単に優美繊細と言えるかどうかと疑問を問いかけています。跳躍では、秋の野原でキラキラ光る草の露を風が吹き飛ばす。糸がほどけて飛び散る真珠を見るような一瞬の美しさと訳しています。次は38の歌で、まず歌を読みます。忘らるる身をば思わず誓いてし人の命の惜しくもあるかな。もう一度読みます。忘らるる身をば思わず誓いてし人の命の惜しくもあるかな。旧仮名遣いでも書きましたが、それをも読みましょう。忘らるる身をば思わず誓いてし人の命の惜しくもあるかな。出典周一周14恋4大知らず870。鑑賞ポイント。神に誓った愛を裏切った男は、神の罰で命を落とすかもしれないから、相手の死を惜しんでいる歌であります。皮肉の気持ちが十分に読まれている歌であります。作者左近の生まれた年といつまで生きていたかということはわかりません。藤原の末縄の娘と言われています。醍醐天皇の恩師に仕える諸助、朝忠、源の下郷らと交際とあったことが大和物語に見えます。意味。あなたから忘れられる私の身については何も思わないのですが、永遠の愛を誓ったのに、それを破ったあなたが天罰により命が失われるのが惜しく思われることです。語釈と文法。忘らるる
るるは受け身の助動詞。ば、脅威の格上詞。思わず打ち消しの助動詞。連用形と見るか、終止形と見るかで解釈が異なってきます。近い手詞、手は完了の助動詞、しは過去の助動詞。人、相手の男を指す。惜しくもあるかな。惜しくは、ここで相手の男が誓いを破棄した結果、天罰により命が失われることを惜しむの意味です。もうは脅威の係助詞。かなは英単の修助詞です。解説と干渉を見ましょう。思わずの解釈に関し、吉海直人は終止形と見て2区切れにすると、諦めと同時に男の命をも惜しむ意となります。また、これを連用形と見て3句に続けると、忘れられることなど考えもしないで愛を誓った我が身の愚かさを反省することになると解説します。橋本武史は後者を取り、私だって忘れられて命をすり減らしている。忘れたあなただっておそらく罰を受けて命を危うくするでしょうよ。それがお気の毒に思われるのですよ。と同情にこと寄せた皮肉と受け取りたいとします。条約もあなたが私を忘れても平気よ。でもあなたは永遠の愛の約束を破るから罰があって死ぬかもね。残念だわ。と強気の女として訳す。左近に関する恋愛は大和物語の第81弾から85弾に記されており、それによると相手は藤原の厚忠で、この歌に変化はない。次は39の歌で、まず歌を読みます。朝露の小野の篠原、忍ぶれどあまりてなとか、人の恋しき。もう一度読みます。朝露の小野の篠原、忍ぶれどあまりてなどか、人の恋しき。旧仮名、リピート、旧仮名遣いでも書きましたが、それをも読んでみます。朝露の小野の篠原、
忍ぶれどあまりてなどか人の恋しき。出典五千種九恋一。人に使わしける源のひとしの遊ん。578。鑑賞ポイント。人目を忍んでやった恋なのに抑えがたい心です。篠の葉の声を心の声、恋の声にもつながるのも面白いです。作者源の仁志。880から951年まで生きていて、嵯峨天皇のひ孫です。中納言源の生まれの子です。参議とは大上官におかれ、大中納言に次ぐ住職で苦行の一員です。歌は5000首の4首のみであります。意味、荒れ果てた野で篠原の篠のように忍んでいるけれど、どうしてこれほどまでにあなたが恋しいのだろう。語釈と文法。朝露のおのにかかる枕言葉。朝露はまばらに生えた茅ヶ谷、また丈の低い茅ヶ谷のことです。朝露で茅ヶ谷のまばらに生えたところ、転じて荒れ果てた野原の意味です。おの、野原。篠原、篠竹の生えた原。笹原。朝露のおのの篠原は、忍ぶれにかかる上言葉です。忍ぶれど、忍ぶは我慢する、耐えるの意味です。どは逆説確定条件の助詞です。あまりてなどか人の恋しきか何々恋しきでかかり結び。あまりてはあまりにも、などかはどうして何々だろうかの意味です。ここでの人は女性です。解説と鑑賞に入ります。古今集に朝露のおのの篠原、今は白地なとう人なしにがあり、本家取りと言われています。詩人の萩原作太郎は、この歌の音律構成を上三句での音と子音を交互に重ねて、お、因し、下句、子句の小頭において、主張音、朝露の A を受けて、
対應していると分析し、短歌の一般的原則であると指摘します。さらに、上に句は純然たる情であるが、その従因にした成長に情けを移して、いかにも切々たる連情に絶えない思いを訴えていると鑑賞します。跳躍では、君への思いがあふれ出して、もう抑えられない。好きだ、好きだ、好きだ、好きだと訳しています。このモデュールの中は3つの歌を読みました。一番最初の歌、第37番の一首は、分野の朝安の歌で、風の中、白露の美しさを詠んだ歌です。次の第38番の和歌の歌人は浮かんでありましたが、自分を裏切った男を諦めたはずなのに、相手を気の毒だと考えている心だと呼んでいた歌でした。その次の第39の和歌は、賛義等しの歌であり、抑えがたい恋の気持ちを詠んだ歌でした。最後に、この3つの和歌は、白露の美しさ、恋に対する皮肉な気持ちと深さを示している歌でしたね。それで参考文献と説明解説願書などをちゃんと読んでいて、この3つの歌を楽しんでください。